はいです。え、もうそんな？はい。全然俺始まんないと思ってた。まだやばいじゃん、気持ち入れてねえよ。10秒前です。10秒前だって小野さん。やばい、1時間長いな。ほやいいね、いいね。ええわ。改めまして、こんばんは。宇都宮ブレックス渡辺博則です。そして宇都宮ブレックスエンタメ MC の永井瑠衣。そして宇都宮ブレックス候補の小野純一です。お前らな、ちゃんとやれよ。違います。これはちょっと小野さんね、言いたいことありますよね。あのね、いつもあなたが漫談するじゃないですか、冒頭で。いや、これはクソみたいな言い訳しないで。悪いけどリハも何もしてないからってあれだけど、悪いけど今小野さんの顔見て、真っ白。やっちゃったって顔してるよ。さっきまで雪山にいました。大丈夫？ちょっと体温が低い。ひどいな。あのこんな最後の最後まで付き合わせて申し訳ないけど、二人入り方ひどいよ。いやいやいや、もうこれはどうした。え、あんなにね、かっちりとしたナレーション撮って、オープニング、渡辺さん、ナレーション何分前に撮ったんでしたっけ？撮り終わったのが3分前で、気を抜いてて10秒前のやつやったら、もう今生放送始まっちゃってるという、ね、っていうことなんでございますけども、お二人お付き合いいただきます。よろしくお願いします。なんとですよ、はい、今夜は、鍋のくせに、大特番でございます。とんでもないことが起こってですね、何ヶ月か前に生放送させてもらったんです。実はね、でそれがまあ一応なんかこうわからないですけども、好評だったのかなんかわかりませんけども、まああのベリーのですね、お偉いさんにですね、生放送やってみねえかと。で、渡辺くん見事に断りきれませんでした。渡辺くんが見事に断る予定だったんかい。断りきれずに今年末こうしてですよ。大晦日2020年ですよ、この大変な年の、なんて言うんでしょう、この年に、年の瀬最後、裏ではガキの使いやあらへんで、紅白歌合戦、どうしましょうね、ライジン。いや、もう裏を気にする立場じゃないんですよ。はい、裏番組聞いた後のゲスト、小野純一、永井瑠衣、弱いぞ。そして冒頭の沈黙ね。冒頭の沈黙、これ伝説になりますよ。3分前に撮ったナレーションの方が、あの、うん、そのナレーションの方がいいし、俺がすげえドキドキしたから。あの、改めまして、宇都宮ブレックス、渡辺博則です。シーンで2人が目の前で焦りながら目と目を合わせるなよ。渡辺さんの漫談聞きたくなっちゃうんですよ。いや、俺の漫談はどうでもいいんだけど、いつも頭死ぬほど喋るじゃないですか。あの小野さんがあのマジでニヤニヤしかしてないよ。もうなんかもう仏みたいな顔しちゃってるけど、まあということでね、今日は今ちょっとベラベラ喋っちゃってますけども、はい、今日はですね、まああの内側ですいませんというタイトルで、まあ一応ここ大城くんというのがね、あの芸人をやってるんですけども、まあそれがちょっとまあこういうご時世ですから、ちょっと来れないということで、まあ今ちょっと本当にね、本当にガヤなんですけども、永井くんがちょっと来ていただきまして、完全なるガヤと。まあそんな感じですね。あの今日はね、まあこれ来ていただいたんですけども、まあテーマを生放送ということで、これ生なんです。だからもう今この喋るすべてが今流れてるねえ、本当危ないでございます。いや、危なくはないですよ。絶対託しちゃいけない人だと思うんですよ。だからね、前は30分だったんですけど、今日はなんと1時間でやらせていただけるということでですね、番組テーマということでね、あの募集しておりました。事前にで番組のテーマはですね、誰かに伝えたい2020年一番〇〇だった話ということで、皆さんから事前にメッセージ募集してさせていただきました。その中からメールを紹介してですね、電話つないじゃおうと
かけかけぶっかけのコーナーということね。ちょっと待ってください。はい、まあ、生放送でお送りしますよ。何ですか、はい、いや全然大丈夫ですよ。ただね、ただ言いたかっただけです。あ、そうです。なんか別にね、電話の方、電話の方をかけちゃおうかな、かけちゃおうかなっていうことでね、そうなんですよ。まあだから、はい、電話出演希望のね、リスナーの方がね、メッセージ送ってきてくれてますので、うん、まあそれのどんな1年だったかとかいろいろ聞いていこうということで、はい、こんな感じで今日は進めていこうと、ね、まあもしかしたらサプライズゲストなんかあるかなみたいな、はい、まあないかな、予算的にないかなみたいなありますけど、ある時の雰囲気でしょう、はい、ね、でもですよ、なんと今夜はですね、大感謝祭ということなので、はい、メールをね、紹介させてもらったリスナーの方に、うん、なんと現在、ここがまたミソでございます、はい、現在、制作中の番組ステッカープレゼント、まだできておりません、はい、ということですよ、あげるかわからない、そうですね、擦り方によってはね、本当に印刷がずれる可能性だったりします、ね、本当です、ま、制作中ですみませんですよ、これ現物見てないですから、まだ物がですね、ちらほらね、先々週ぐらいから言ってたんですよ、なんか番組なんかステッカーとか作ってプレゼントするみたいな、結構前の段階から言ってたんですよ、あいつ、はい、けど今日、来てみました、手元にございません。手元にあるのは飲み物だけ。なんでそんな深く腰掛けてられるんですか、重さ。マジで。ステッカーないのに。どうぞ。生放送でもう小野さんがもう上がりに上がっちゃってますからね、楽しいですね小野さんね、あ、ごめんなさい、まだね、あとですよ、電話してくれた方、ステッカー&トーク内容をもとにですね、はい、まあ、私が直筆のメッセージを入れたパーカーを、あらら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 、なんかなんでパーカーなのかちょっとよくわかりませんけどもね、だからまあまだ、メッセージ送ってないという方はですね、はい、番組ホームページから送っていただけるとですね、うん、電話出演できると、はい、できるよという方もですね、電話出演希望と忘れずに書いていただける、これ書いてほしいですね、電話出演希望、まあでもね、1時間たっぷりとあるんですけども、余計なことに尺を使う可能性が大いにあります、それはもういつもの放送、いつもの放送で皆さん分かってますからね、はい、ということなのでね、まああとはですね、ツイッター、はい、これリアルタイムでですね、メッセージというか募集しておりますので、まあちょっとチェックしていきます、小野さんと永井くんチェックしていただけますので、はい、まあ、番組の感想もそうですし、随時こうリアルタイムで小野がはいるかとか大丈夫かあいつはとか、ね、そんなのを送っていただけると、だからハッシュタグ鍋のくせにをつけていただいて、ね、つぶやいていただけると助かりますということなんですけども、一つですね、このもう冒頭で、はい、もうこれ今5分ぐらい喋ってみて感想あります、もう感想、長井を呼んでよかったですこんなに小野が生放送あんなに収録で偉そうにしてる小野がこんなに俺はポンコツだと思わなかったよ、もう目真っ白だよお前、いや昨日の夜から寒くてもうそ緊張してるだけじゃねえか、もう勘弁してくれよ、1月7日分の収録で喉やられてるじゃない、ね、俺早い、いやでもね悪いけど、小野さんもちょっと上がっちゃってるからね、まあ今日はちょっとあんまり重責を、しょわせない方がいいと思って立ててくれてるんですよ、ちゃんと、いやだからなんかいろいろこれ小野さんにバッて振ってなんかできるかが俺はもうすごい心配なんだけど今、まあ、本来広報ってその能力いらないんだけどね、まあね、でもなんかまあ聞く力はあるんだけど喋る力はね、どうなんだろう、なんか今会見とかよくやってるけどね、なんかこんなにできないやつだと思わなかったね、新たな発見なんですけども今緊張しております、はい、小野さん、はい、ちょっと曲をここで1曲お願いします、コネットで You are the one、 じゃあそのままバイバイって言って終わっちゃっていいのね、でどういう締め方、そのまま CM かなんか行くの、あ、OK、 わかりました、そっちで OK、 じゃあ電話は一人だけ、ここは電話一人だけ、いや、タクヤもつなぐって、だから基本的にこのメッセージくれた人じゃなくて俺の身内は全員に歌を歌わすから、一応紅白歌合戦みたいな感じ、はい、じゃあファン大城くん曲って、あとね、ねえ曲をタクヤに歌わすから俺がこうやってやったら切って、電話切っちゃっていいから、なるほどね、ブチってそういつもそういうノリをしてるから、それがあった方がおもろいね、そうそう、だ歌い出した時に、いや歌い切る方が地獄だもん絶対歌い切りの方が地獄だ、でも意外に比江島とかちょっと歌わせようかな、長くお送りしたのはコネットで You are the one でした、宇都宮ブレックス渡辺博之がお送りしております、生放送でお送りしております、鍋のくせに
大晦日大感謝祭内賀生です、すみませんということですね。今夜の番組テーマはですね、はい、誰かに伝えたい2020年、あ、ごめんなさい、2020ですね。一番〇〇だった話。オリンピックに合わせなくて大丈夫です。え？そんなカッコつけなくて。でも一応なんかみんな言ってた、一時期言ってたじゃん。まあ、言ってましたけど。2020。全然2020年で大丈夫です。言えてましたし、はい。ありがとうございます。まあそういうことなんで、まあ一番〇〇だった話ということで ね、 いいですね。まあこの二人にも来たですよ。2020年〇〇だった話。はい。まあ、聞きません。聞かねえか。何も、本当に何もできません。小野さんの。聞かないのでですね、まあこれはですね、一応リスナーさんに電話をつないで、いつも聞いていただいているリスナーさんに電話をつないでね、ここでお話を聞いてみたいと思います。すっごい嬉しいでしょ、これいいですか。あ、もう繋がってんですか、これ。あれ、もしもーし、あら、どうも、こんなね、視聴率争いをしてる最中にすいませんね、本当にこのラジオ聞いていただいて。いや、ちゃんと今テレビ来てくれてるか聞いた方がいい。みんなながら電話してるかもしれないですけどね。来人しながらのね。ありがとうございますということでですね、はい、お住まい、ラジオネームを教えていただいてもよろしいでしょうか。13日の火曜日さんということでね、いつもラジオ聞いていただいてくれてるんですね、ありがとうございますということで、あのテーマがですね、誰かに伝えたい2020年一番〇〇だった話ということなんですけども、13日の火曜日さん、何かこうありますか、一番〇〇だった話っていうのは。幸せだなって感じたことがあったんですけど。2020年一番幸せだった。いいですね、1通目。どんなことが幸せだったんでしょう。お腹に赤ちゃんが。あら、まあ、あら、おめでとう。素晴らしいですね。え、今どれくらいなんですか。あらら、なんかあれですね、ちょっともういいですか、僕もう帰りたくなってきた。いや、そういうことじゃない、幸せすぎて、そう、トークがドロドロする前に、すごくハートフルなラジオになっちゃったけど。あ、そうなんですね。なんか3ヶ月、まあ永井くんもお子さんいますけども、やっぱお名前とかもう決めてんですかね。うん、まあ、幸せのね、今絶頂というか。お相手はどのような方がお聞きしてもよろしいですか。はい、うん、なるほど、すごい。これはなんかもうすごいですね、月9のような。ちょっと復縁理由とかも聞いちゃっていいですか。ねえ、ちょっと本名出てないから大丈夫です。ずけずけいきますけど、すいません、本当に。あ、やっぱり一番相性が良かったんですか。うわ、いや、じゃあもうすごい ね、まあ、なんかこう再会するきっかけはだから自分から連絡を取ってということってことですよ ね。どこかで会ったというよりは、それでもうこれですごい。ブレックスの試合はお二人で来たことあるんですかね。あります。あらららら、ら、あら、まあ、はい、ハーフタイムで、うん、ゲームをやらせてもらいました。おー、そんなにね、うまくいかないからね、ああいうのって難しい。あの観客の皆さんの場合やるっていうのは、あの上がっちゃうしね。でもそのゲームやってるから多分下半身は強いんで安産だと思います。いや、本当にね、これはおめでたいとしかもう本当に言いようがないということなんですけど。いや、素敵ですね。ぜひね、まあ、このお子さん産むのも頑張っていただいて。第一子ってことですもん。第一子ですよね。うわ、すごいな。なんか一応これメッセージもいただいててですね、はい、広島のアウェーの時も見に来ていただいた。あらら、ら、なんかうちここにいるですね、あのポンコツ候補、まあ、一言もまだ喋ってないんですけども、となんかラーメン屋で見たいですよ。ラーメン屋でいらっしゃった。今日一の声量じゃないですか、もうラーメン屋でいらっしゃったってなんだ。ええ、そうなんですよね。あ、だから僕もお辞儀してる方にはお辞儀してますんで。いやいや、お辞儀しかすんじゃないよ。ないですよ。大丈夫ですか、うちの候補がなんかちょっとすごく粗相はなかったですか。あ、よかったですね、本当に。いいですよね、僕の お二人から見て左斜めの方に僕いましたね。あ、そうなんです、ね、俺らは全然わかんない。一応こういうところ の、 あの細かなこのお気遣いみたいなのよくできる。しかも渡辺さん、はい、これ今僕メッセージを読んで気づきましたよ。はい、明日1月1日入籍予定です。うわー、うわー、すごい年越しからの、ね、年始ですね、はい、鍋のくせにラジオ出演生、しかも生ですよこれ、生出演した後に明日入籍。
で赤ちゃんもいて子供あの子の中にね。せっかくですから渡辺さんに今この言葉でお願いできることを今日しかないですよ。なんか頼んだ方がいいんじゃないですか。お子さんもお腹にいるなら。なんかありますか。モノマネとかメス。いやモノマネ聞いても分かんないでしょ。態度あります。ドンってモノマネして。なんかモノ。なんかかけてほしい言葉とかあれば。あ、じゃあメッセージとしてってことです。じゃあメッセージをぜひ。あ、メッセージね。お子さん、いや本当にね、これから生まれてくるベイビーちゃん、うん、大きくなれよ。すいませんやっぱめでたい時ってこうなっちゃうよね。ちょっとね、俺もだから子供とかね、いたりとか、はい、妻とか。いや十分よ、妻とかいればさ、もうちょっとこうね、なんか気の利いたことはいけるんだけど、すいませんけどね、本当に。まあでもこれからね、出産も控えてるんでしょうから、もう頑張っていただかないとです。温かくしてくださいね。でもほら旦那さんにもね言いたい、本当に復縁してね、こうやってまた連絡を取ってくれたじゃないですか、こうやってね、13日火曜日さんが。これ大事にしていただきたいね、本当に。いいスタートだよこれは。本当にこんなハートフルなメッセージがいくと思わなかったけども、でもいいんですよ、これはもう僕らがちょっと選ばせていただいたので。実に素晴らしいエピソードですし、もう幸せが溢れております。このブースにないものがそちらのお家にはあります。たくさん素晴らしいと思います。すいませんね、ありがとうございます。 すごく素敵なあのメッセージというか、あのお話でございました。本当に、今後も末永くお幸せにしていただいて、ブレックスの試合もまた見に来ていただければと思います。ということでですね、はい、13日の火曜日さん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、いやということなんですけどもね、プレゼントいただけるわけですね。プレゼントは、まあ、あの、まあ、制作中でございます。こんなにいいエピソードの前まだ制作中、これは頑固にこれは頑固にいきたいと思います。ありがとうございます、本当に素晴らしいメッセージで ねもうファンの方々もこうやって温かい人たちもいるということでございますけども、まあ、続きましてですね、まあ、このハートフルな電話をまた続けたいと思います。いいですね、はい、つながってるのかな。つながってる、もう、はい、もしもしもし、あ、これやばい、泥試合だぞ、泥試合だぞ。もしもし、あなたのお名前は何ですか。それ以上それやるんだったら電話切ることなんて安いから。あなたのせいでしょ。きっかけはあなたですよ。え、すぐやめてください。誰ですか。ちゃんと名前言いましょう。わあ。いやー、どうも。レギュラーさん、ね。なんかお久しぶりなような、ね、感じですね、ラジオ。なんかちょっといろいろこういうね、世の中だから、ちょっとこの生出演にもできなくてね、この前の生放送はあなたと二人でやったんだけども。寂しいよね、それは。悔しいです。じゃあ悔しいです。ちょっとお願いします。スイッチが早い。それ誰なんですか。俺も聞いたことないキャラだから戸惑ってるよ。さっきの人じゃん。もしもしはもうやめろ絶対に。いや俺好きだけどな、ということでね、まあまあ大城さん、どんな1年でしたか。そっか、そうですよね。ね、そうですか、そうですか、そうですね、そのようでございます、そのようでございます。今はどちらにいらっしゃいますか。言える範囲でお願いします。あ、今の繁華街にいんのお前、ダメだ。まあまあちょっと歩いてんのか外。あ、じゃあその外歩いてる状況で今もしもしをしていただいたということで、ありがたいでございますね。上越地区の範囲内でお願いしますね。ということでですね、大城くん、本当にこのラジオでもですね、かなり活躍していただいたということでね、一曲、お願いいたします。嘘でしょ。穂村の方、じゃあ一曲お願いいたします。はい。ということなんで、どこで切ってんだよ。去りゆくで
いや、ただこれ、さりゆくプチって非常に評価したいのは、はい、急に振られた曲しっかり覚えるあとね、これは素晴らしい、うまいから聞けちゃうんだね。聞けたね、聞けちゃうんだよ。リサの抜け感があったもんね。サリー行くのとこいいね。去っちゃったけどね。まあでもこのラジオでも本当にこうやって活躍ねしていただきましたから、大城くんは。暴君ですよ、本当に。もう隔週で来ていただきましたからね。そう、惜しい人をね。惜しい人をね。やっぱりちょっとこのレディオビリー、いや、この鍋のくせにね、はい、もう本当に年末も年末で、惜しい存在をですね、はい、なくしてしまったということでね。何回も言いますけど。うん、ということでね、まあ、お食事も引き続き何かありましたらね、頑張っていただきたいと思います。じゃあ、ここで一曲、お聴きください。あ、エンディングでね。これは3分、4分程度。55分入り目安の3分。うん。で、じゃあそれでは9時台もよろしくお願いいたしますって言えば。はい。OK です。お送りしたのはユニコーン大迷惑でした。宇都宮ブレックス渡辺博之が生放送でお送りしております鍋のくせに、大晦日大感謝祭、うちが生ですみませんということでですね、はい、そろそろ8時台の締めの時間ということで、もう前半終わったんですか。すごいですね。早いですね。どうなんかわからないですけど、もう僕はなんかもう頭がもうくるくるに回ってますよね。すごいです、ね、ジェットコースターに。やっぱ違いますね、30分尺増えると。ですね、前の時もちょっと気をつけようと思ってましたけども、でもやっぱあなただったらやっぱ1時間欲しいね。まあね、ちょっと今ギュギュだもんね。分かったよ、だってこれで終わってたわけじゃん、本来なら。本来ならね。まだ折り返し地点ってないですけどもね。まあなんか小野さん、一応ここでなんかツイッターとかチェックしてみて、なんかありますか。いいす、ね、はい、ノンさん、ノンさん、はい、13日の火曜日さん、おめでとうございます、はい、結構皆さん温かい言葉かけられてます、ね、いや、いいリスナーの方がいるんだね、本当にね。はい、ゆめこさん、はい、ゆめこ、ゆめこさん、先輩のラジオそっちのけでインスタ更新するヒエジ。それは別にいいよ、全然。それ聞いてないだろ、あいつら。あいつら別に正座してラジオ聞いてなくていいんだよ、別に。そうそうそう。あとですね、チアンさん。はい、さっきの拓也君への電話がですね、はい、落合選手かと思った。あら、まあなんかやっぱこう僕のこととかこのラジオ聞いてる方っていうのはね、こういろいろ憶測がね、はい、飛んでると思いますけども、チームメイトじゃないですから簡単にはなかなか、まあ落合君はちょっと今チームと違うからね、あのうちのチームじゃない管轄外だから、やっぱまあアポイントメントもちょっと難しいですね、はい、そうですね、うん、まあありがとう、それぐらい来てるってことだね、はい、いいです。まあこの後も随時募集しますので、はい、鍋のくせにハッシュタグつけて詰めてくれればいいなと思います。9時半までは読めるってことですもんね。そうですね、まあ、番組はですね、この後、21時30分まで放送お送りしたいと思いますので、メッセージテーマまだ送ってきていただければと思います。改めてメッセージテーマ言いますじゃん、はい、メッセージテーマは、はい、誰かに伝えたい2020年一番〇〇だった話ということですね。まあ、電話出演、希望のリスナーさんには直接電話をつないでお話を聞いていきますということで、まあ、今日はこういうテーマでやっておりますということですね、はい、そして今夜は大感謝祭ということで、メールを紹介させてもらったリスナーの方には現在ですね、はい、これは制作中でございます。できてない、はい、制作中の、番組ステッカープレゼントって書いてありますけど、するかもということでございます。今もデザイナーがキュッて書いてる。今もう、こうじゃない検証炎ですじゃあ聞き手じゃない方でもう書いてる、検証炎の治療中でございます、うん、ということで、まだね、まあ、まあでも一応信じてください、信じ抜くことが大事ですからね、はい、ということでね、さらにでは、まあ、そうですね、さらに、電話出演してくれた方にはステッカー&トークの内容とをもとに私が直筆のメッセージを入れた、パーカーをプレゼントしたいと思います、はい、ということなんで、まあ、よくわかりませんけども、なんかパーカー来るのかどうか分かりませんけど、はい、ということでですね、それでは21時台もよろしくお願いいたします入ったな、はい、さっきのギリギリすぎた終わり方、問題ない、入ってた、もうちょっと早く終わらせた方がいいのか、長井くんもうちょっとさ余裕持って言った方がいいの、そうだね、締めとか最後3秒ぐらい余らしちゃっていい感じ、じゃあ50何秒とかで言ったらいいな、そしたらではまたとかでつなげるから。改めましてこんばんは、宇都宮ブレックス渡辺博之です。そして宇都宮ブレックスエンタメ MC 永井瑠衣です。そしてブレックス広報の小野純一です。
後半戦です。そういうことですね。今夜は鍋のくせに大晦日大感謝祭内側生ですいませんと題しまして20時30分からすいませんなんと21時30分まで生放送でお送りしております。この2分で何があったんだってぐらい疲れてるんです。